はい、そらしなです。今回はスラムダンク考察ではなく、スラムダンククイズ対決をやっていきたいと思います。そのクイズ対決の相手なんですけども、AI を相手に戦ってみたいと思います。今、最先端の話題の AI、チャット GPT、こちらを相手に、スラムダンクに関するクイズで戦っていきたいと思います。このチャット GPT、かなり話題にもなってますし、使ってる方はご存知と思います。ものすごい知識量、一流の大学の入試問題でも通るぐらいのレベルの知識量ということなんですけども、僕もかなり使わせてもらってます。とは言っても、なんだかんだでね、まだ正確性に欠けるとこも多いです。平気で間違ったりもします。果たしてスラムダンクの知識はどの程度のものかと、僕もこの3年以上スラムダンクに関する YouTube を上げてきてます、まあ、自分で言うのもなんですが、スラムダンクの知識においてはかなりのものだと思っております。まだまだ AI ごときに遅れを取る気はありません。なのでこのチャット GPT が出すスラムダンククイズ10問にチャレンジしてみようと思います。まあ AI が作り出す問題であれば正直全問わかる自信があります。まあ、要はネットに載ってるような問題だと思うので、伊達にスラムダンク考察 YouTuber と名乗ってるわけではないので、100% 答えられる自信があります。ということで、早速チャット GPT に問題を10問作ってもらおうと思います。まあ、このチャット GPT 本当に優れていて、いとも簡単に10問作ってくれます。はい。漫画、まず、漫画スラムダンクを知ってますか?というだけで、これだけのことが、回答が返ってきます。はい、私は漫画スラムダンクを知っています。スラムダンクは高校生の桜井ハンジがバスケットボールに打ち込む姿を描いた人気漫画で、作者は井上雄彦氏です。日本をはじめとする世界中で多くのファンを持っています。素晴らしい答えですね。100点の答えだと思います。こんな感じでチャット GPT、スラムダンクにおける知識があることは分かりました。なのでこのまま会話形式でスラムダンクの問題を作ってもらおうと思います。では漫画スラムダンクに関するクイズを10問してください。はい、このように問いかけるとあっという間にいいですね以下漫画スラムダンクに関するクイズを10問用意しました。頑張って答えてみてください。はい、こんな感じであっという間に10問出題されます。でこれ解いた後に回答もチャット GPT 用意してくれるので、どの程度の問題か、まずやっていこうと思います。いいですね。以下に漫画スラムダンクに関する10問のクイズを用意しました。頑張って答えてみてください。誰にもの言ってんだっていう感じですね。スラムダンク YouTuber の実力を見せていこうと思います。はい、問い1。桜木花道が通う高校の名前は何でしょうか?まあ、簡単ですね。はい、尚福高校です。問い2。桜木花道が初めてバスケットボールを始めたきっかけは何でしょうか?バスケットボールを始めたきっかけは、まあ、春子ちゃんに惚れてですね、春子ちゃんに気に入られるために始めた。3番、桜木花道が所属するバスケットボール部の監督の名前は何でしょうか?はい、安西先生ですね。安西光義です。4番、桜木花道が最初に練習した技は何でしょうか?最初に練習した技は何でしょうか?技、レイアップとかじゃないですよね。レイアップシュートとか。技だとドリブル?ボールを使った基礎トレーニングかな。意外に難しいぞ。ハンドリングの練習。ボールくるくる回すやつね。技は何でしょうかになるから、じゃなくて、ボールハンドリング。技っていうのかな?難しいな。これなんだろう?答えが気になりますね。うん。まあでも、ボールハンドリングでいきます。5。赤木武則が所属する高校の名前は何でしょうか?まあこれも湘北ですね。答えが、湘北が1番と5番、2つに入るところ。はい。6。花道たちが初めて試合に勝った相手の高校の名前は何でしょうか?陵南高校ですね。陵南は負けたんで、陵南じゃなくて、三浦大ですね。うん、予選1回戦の三浦大高校ですね。村雨たちの。うん。まあ、これはまあ、三浦大高校でしょう。7番、海南大附属高校のバスケットボール部員で、自称、日本一の背番号7の名前は何でしょうか?これ、僕も動画にしてます
したことあるネタなんですけども、海南大附属高校の背番号7番っていないんですよね。これはなんかいろいろ絡まってんじゃないですかね。これは多分 AI が何かと勘違いしてる。ちょっとこの辺は AI の勘違いを汲み取って問題答えていこうと思います。なので海南大附属のだからまあ日本一、まあ牧のことを言ってるのかな。日本一ではないからな。神奈川一のプレイヤーの名前は何でしょうかとか、結構ね AI 間違うんで、おそらくですが海南大附属の日本一、神奈川ナンバーワンプレイヤーの名前は何でしょうかとか、多分そういう問題だと思うんですよ。まあ牧真一ということじゃないでしょうかね。海南大附属高校に背番号7の男は存在しないので、まあ描かれてないので、キャプテンの背番号4、牧真一だと思います。という感じで、まあこうやってちょっと AI の言い間違いも汲み取りつつ次行こうと思います。8番、スラムダンクで最も有名なライバルチームの名前は何でしょうか。最も有名なライバルチーム、最も有名なライバルチームはまあ山王工業でしょうね。まあ陵南という、まあ山王でしょうね。最も有名なチームは山王だと思います。問8の答えは山王工業。はい、9番、桜井花道が得意とするスタイルは何でしょうか。スタイル、まあリバウンダーでしょうね。パワーフォワード、ポジションはパワーフォワード、スタイルはリバウンダーでいいと思います。はい、10番、赤木武則が特別な力を発揮するために行う赤丸怒号はどうやったなんてその技、赤丸怒号ってなんだ。赤丸怒号、赤丸怒号、まあこれもちょっと汲み取って考えていこうと思いますが、赤丸怒号、赤丸怒号、まあとりあえず赤木が特別な力、赤木が特別な力を発揮するために行う赤丸怒号は、これ間違ってるな、何かと勘違いしてる。どうやって発揮するのでしょうか。あ、これ難しいな。魚住がかずら抜きをしたらとか、ライバルの魚住が来たら、まあ赤丸怒号は置いといて、特別な力を発揮するため、発揮したのは山王戦、魚住がかつら抜きをしたところを想定して、ライバルの魚住のアドバイスで、まあちょっと答えが気になるな。ということで、まあ上からとりあえず10問解いていったんですけども、やはりこの精度には結構欠けると思います。明らかに勘違いしているところがまあところどころありますが、まあその辺もちょっと汲み取って答えを聞いてみましょう。はい、こんな感じで以上の10問の答えを教えてくださいと入力すると教えてくれます。はい、それでは漫画スラムダンクに関する10問のクイズのお答えします。問1ね、桜井半地が通う高校の名前は何でしょうか。湘北高校。はい、これはあってます。まあもう初級中の初級の問題ですね。問2、桜木花道が初めてバスケットボールを始めたきっかけは何でしょうか。これですね。答え、彼女に振られたことで彼女の好きな選手になるために始めた。いやー、これはどうですかね。僕は春子ちゃんに気に入られるため、まあ、若干ズレはあるけども、彼女の好きな選手になるために始めたというところで、まあ春子ちゃんのことを指してるとすれば、まあ、よしとしようかな。まあ、ちょっと微妙な言い回しですけども、50人目を振られての好きな選手になるために始めたと捉えるならば、まあ、問いに春子ちゃんを振り向かせるため、ということで、まあ、合ってると思います。3番、桜井花道が所属するバスケットボールの監督の名前は何でしょうか。はい、これはそうですね、安西光義。おー、フルネームでね、ちゃんと振り柄まで振って、この辺は AI さすがに優れてますね。はい、問題なく第3問は正解。はい、そして4問目。難しかった。はい、これですね。問い4。桜井花道が最初にした練習は何でしょうか。答え、シュート。シュート？シュートじゃないよね。あ、ちょっとこれ読み返してみる。いや、違うよね。いや、余裕で間違った答え言うからな。いや、最初に練習した技、まあ、ただ、花道がバスケ部に入る前に、
春子ちゃんにスラムダンクを見せるために行ったことを練習と言うならばダンクシュートってことになるのかな。ちょっとこの辺問題が雑な気がするけど、外れかな。僕ちょっとハンドリングの練習か、まあドリブルとか言ったんでね。まああれをね、まああれがシュート練習って言うんだったらそうなのか。AI の問題的にはちょっと外れなのかな。じゃあ問い5、赤木武則が所属する高校の名前は何でしょう。龍南。まあこれはもうここでとうとう AI の名機が剥がれましたね。赤木が所属する高校の名前もう完全に湘北です。龍南ではない。もうこれは魚住と勘違いしてるのか、まあわかんないけど、まあここで完全に AI ボールを出しやがったな。まあこうなってくると、この問い4のシュートっていう答えも信憑性がねちょっとなくなってくる。最初ねちょっと4の答えがシュート聞いたときに、まあ、まあそれもありかなとは思ったけど、まあこの問い5の答えで赤木がゴリの所属する高校が龍南と答えてる時点でちょっとね4の答えがちょっと怪しくなってきますね。まあでもこれはAI が間違いで答えは湘北なんですけども、はい次行きましょう。花道たちが初めて試合に勝った相手校の名前は何でしょうか。山王工業高校。はい違う、山王工業になってます。まあそんなわけないですよね。まあ絶対に山王工業じゃないですもんね。あと劇場版だったらもしかして竹園になるのかな。あれ竹園になるのかもしれないですが、まあ最初に漫画スラムダンクに置いてて言ってるので、はい、問い6の答えは三浦台でいいと思います。はい、では次7、海南大附属高校のバスケットボール部員で自称日本一の背番号7の名前は何でしょうか。あ、僕これね牧だと言いました。 AI の間違いを予測して牧だと予測しました。はいそれはないね、それはないね。あもしかして、あ、なんか分かったぞ。分かった。海南、湘北で自称ナンバーワン。ああ、そういうことか。ああ、なんかちょっと繋がってきた。あやこがナンバーワンガードって、りょうたの手に書いたこととか、自称ナンバーワンガードって書いたプレイヤー、背番号7のプレイヤー。まあ、宮城りょうたですもんね。あ、まあそうや、いやー、そこまではたどり着けないな。でもまあちょっとこれは、そっかー、あーでもほんのちょっと納得した。あーなるほど、これちょっとほんのちょっと納得しました。このシーンですね、ちょっとこれ出しておきます。このシーンですね、これを汲み取って言ってるんだったら、まあ宮城亮太にたどり着けるなくはない。ただこれ間違ってるのであれば、間違ってるところを指摘すれば、宮城亮太、亮太はカタカナなので漢字はないので、まあこの時点で間違ってます。はい、という感じで、まあ、そういうふうにね、AI なりに多分考えがあったんでしょう。ちょっと、もやもやが解けました。はい、8。スラムダンクで最も有名なライバルチームの名前は何でしょうか。まあ、これも山王工業ですけど、問い6で山王工業は出てるので、山王と回答したけど、違うのか？商業高校か。商業ではないんじゃないかな。まあ、この辺はまあね、それ、人それぞれ。まあ、いや、でも有名だからね、有名ではないと思うんだよね。何をもってして、この、商用だと思ったんだろうかね。何をもってして、ただ、まあ、商用。まあ、龍南だったら、まあ、100歩譲って、まあ、とか、海南とかならね、まだ譲れるところはあるけど、商用ではないと思うな。まあ、藤間ファンとかにはね、ちょっと申し訳ないけど、商用ではないと思いますよ。まあ、明確な答えじゃないからね。まあ、なんとも言えないけどね。まあ、変な話、スラムダンク考察チャンネル。まあ、僕のスラムダンク考察チャンネルで言うならば、商用はかなりメジャーな方です。ピックアップしてることも多いんでね。まあ、それをもしかして考慮してくれたのかもしれないけども、まあ、答えはやっぱり商用じゃなく三能。100歩譲って両難でしょう。というところですね。だと思います。ちょっと面白いけどね。はい。問い9。はい、桜井ハンジが得意とするスタイルは何でしょうか。まあこれね、僕はまあリバウンダー。まあこの辺の回答ちょっと違うんだろうな。もうこの流れからして多分リバウンダーじゃない気がするぞ。答え、ドリブル&スピード。ドリブル&スピード。これはもうちょっとこうたどり着けない答えだな。ちょっとね、これまではなんとなくたどり着ける答えもあったかもしれないけど、この問い9のドリブル&スピードはたどり着けないな。問い10。
ああ、この問題ね。ちょっともう一回考えてみようかな。赤木武則が特別な力を発揮するために行う赤丸怒号はどうやって、赤丸テストの時か。花道とかを、違うな。まあいいや。ちょっとこれ見てみましょうか。答え、左手に赤いマジックを持ち、ダンクシュートやリバウンド、ブロックショットなどのプレイをする際に、自分に集中するために使う。ちょっとこれもういよいよわかんないな。問い9とか問い10は AI が混乱してる。ただこの AI 偉いのは、例えば問い6、まあこんな感じで、かなり丁寧に指摘してみます。6の答えはインターハイ予選の初戦の相手三浦大高校ではないですかと聞かれします。まあこの AI のすごいところは指摘すると素直に間違いを認めます。なのでいくつかは間違ってる問題と答えがあります。まあこうやってみるとまだまだちょっとスラムダンクの知識としてはちょっと対決にならないと思うけど、まあせっかくね僕10問出してもらったんで、僕の方からもこの AI に問題を投げつけてみようかと思います。まあちょっとね AI のスラムダンクの知識としての実力がちょっとなんとなく分かってきたので、それなりの問題から出題してみようかなと思います。海南大付属の背番号5、まあこのくらいの問題は当然解いてくれると思います。このチャンネルに来てくれてる皆さんなら即答できる問題だと思います。答えは高砂一馬なんですけども、はい、どうでしょう。はい、もう間違ってますね。そっか、弱いな。思ったより弱かった。海南大付属のバスケットボール部員で背番号5の選手は福田吉兆です。言い切ってるけどね。福田はボールハンドリングやパスなど器用な技術を持っている選手として描かれています。こうやってね聞いてもないことを語ってはくれる。まあ福田の詳細付きで答えてくれているけども、まあ明らかに海南の背番号は高砂なので、間違ってます。ちょっと思ったより弱いなと。これわかんないか、わかんなかったか。レベルを下げて、問題出してみますか。赤木武則のあだ名は何ですか。はい、赤木武則のあだ名は何ですか。まあもちろんこれはゴリって言ってくれれば正解ですが、どうだろう。赤木武則のあだ名は全然ダメだな。赤木武則のあだ名は赤木亮太です。このあだ名は赤木のファーストネームである強則、もう読み方間違ってるもんな。強則を亮太というカタカナ表記したものです。めちゃくちゃだな。また亮太という名前は赤木の父親がかつてプロボクサーとして活躍どっから持ってきた情報だろうね。これどっから持ってきた情報でしょうね。赤木の父親がかつてプロボクサーとして活躍していた際につけたリングネームに由来しています。赤木の父親がプロボクサー。はい、ちょっとね思わぬ事態になりました。はい、これちょっとまあさすがに続行不能かな。はい、試合終了ですね。思ったより AI がまだまだね戦えるレベルにないということが分かりました。ただね、問題とかを一瞬で作ってくれたり、面白い回答はくれますが、まだ現時点ではスラムダンククイズで AI が負けそうにないということが分かりました。まあただね、AI 素直なんでこう指摘すると素直に謝ってはくれます。ちなみにこれ賛同者がどうなんだろう。はい、赤木武則の父親はかつてプロボクサーとして活躍していた赤木ジョージという人物です。彼は鉄拳という異名で知られ、日本王座を獲得するなど多くの戦績を残していました。また彼は赤木武則がバスケットボールを始めるきっかけとなった重要な人物ではあります。赤木ジョージ、また興味深い名前が出てきましたけど、ちょっとご覧になって、お気づきになったかもわかりませんが、クイズ対決としては成立しませんが、それなりにこれは遊べるなということがちょっと分かりました。まあそれこそね、もしかしたら考察とかさせたらすごいことになるのかも分からない。はい。まあ、というような感じで今回はスラムダンククイズで対決してみたという企画をやってみましたけど、ちょっとまだまだ試合にならないのかなと思いました。ただね、思いのほか非常に面白い遊び方もできるなというのを発見しました。よかったらこのスラムダンク対決、皆さんもチャット GPT でやってみてください。
はい、僕のチャンネルでは基本的に、スラムダンク考察といって、漫画スラムダンクに関する、いろんなことを考察している動画を投稿してます、人間ならではの考察をしているチャンネルです、もしよかったらそちらの方も見ていってください、最後まで、ご視聴いただきまして、本当にありがとうございました。